あいつの丸々に限界だった。ツンデレ彼女の夏希とデレデレ彼氏のかけるによるカップル YouTuber かけ丸が YouTube チャンネルで破局を報告しました。とても仲が良くて見ていてほっこりするようなチャンネルでしたが、破局ということで真相は何でしょうか。結婚も視野に入れていたということですが、どうして破局するのか徹底検証したいと思います。カップル YouTuber かけると夏希の破局理由1、2人の関係がマンネリ化したから。カップル YouTuber だからこそなんでしょうが、やはりずっと2人でいるということでマンネリ化してしまい、それが原因で破局したということですね。交際開始して5年目に突入した2人は1年半の同棲生活を続けていたということ。しかし3月4日に別居の報告をしていました。その時にはマンネリ化ということで結婚するために前向きな別居と報告していました。そして約1ヶ月別居して出した答えがお別れ、破局ということですね。2人とも嫌いになったとかではなく、別居中も動画撮影や編集などで週3で会っていたということですから、嫌いとかではないでしょう。嫌いな相手にならそれほど会いたくありませんからね。ただ近くにいすぎて、距離が近すぎて恋人同士という感じではなくなったということですね。男女の関係じゃなくて友人のような感じと話していましたが、それがマンネリ化ということなのかもしれません。男女の友情って成り立つのかなっていうのもありますが、普通に夜の営みとかはどうしてるんだろうか。友情という名のもとに夜の営みもしてるのなら、それが今風なのかなって思いますが、そういう気持ちもなくなるってことだと、それは相手に対して飽きたっていうことかもしれませんけどね。お互い別居していた時と全く感じ方が変わらないということで破局したということでした。仲が良すぎてパートナーとして仲がいいのか、親友として仲がいいのかわからなくなったとも話していましたね。長い間一緒にいたからこその破局だと言えるのでしょう。カップル YouTuber かけると夏希の破局理由に、ビジネスとプライベートの区切りがなくなったから。これは他のカップル YouTuber にも言えますが、カップル動画ってありのままの全てを動画にして見せていくわけですよね。それってどこまでがビジネスでどこまでプライベートなんだっていう境界線がとても難しいと思います。イチャイチャしてるところや喧嘩してるところなど全部をさらけ出して見せているということで、人気があるのであればそういった部分も包み隠さず動画で公開する必要があるでしょう。でもそれっていいのかな。全部を見せていたらプライベートは何もなくなりますよね。例えばお互いの意見が違って喧嘩をするとして、それを全部動画に撮って編集して公開してっていうことをしていくと、全くプライベートはなくなりますし、気持ちがすり減る一方ですよね。同居同棲ってことは2人はずっと一緒なわけで、たまには一人になりたい時もあるでしょう。例えば普通の仕事でサラリーマンや OL などといった人たちなら、同棲していても一人の時間がありますよね。会社へ行く時間だったり、会社での仕事の時は違う人たちと接しているわけです。しかしカップル YouTuber の場合は、一日中彼女、彼氏と一緒にいるわけですよね。それはさすがにきついんじゃないかと思うわけです。息抜きもたまにはしたいでしょうし、一人になりたい夜もあるでしょう。そういったことをしないとやっぱり二人だけでやっていくには難しい問題もあると思うんですよね。またその線引きも難しいと思います。どこまでも動画で公開するのか、二人の意見が合わないとなかなか難しいでしょう。そういったこともあり破局につながったということもあるでしょうね。カップル YouTuber かけると夏希の破局理由3、結婚よりも仕事としての活動を優先した。かけると夏希さんが話していましたが、結婚についても話し合ったという2人、つまり結婚する気持ちもあったということですが、結婚よりも YouTube の活動を選んだということなのでしょう。中途半端に活動をやめてもうまくいくとは思わなかったという発言もありましたが、どうなんでしょうかね。結婚して YouTube をやめればうまくいくっていうのであれば結婚してもいいとは思いますが、結婚して YouTube をやめたところで今後の仕事が難しいと思えば、やっぱり YouTuber として活動した方がいいという結論になったのかもしれません。結婚に踏み切れなかったから破局したというのもあるでしょうね。カップル YouTuber かけると夏希の破局理由4、恋人同士よりも YouTube チャンネルを優先したから。恋人として破局したというかけるさんと夏希さんですが、 YouTube チャンネルかけ丸は継続していくということです。
この辺がよくわからないのですが、日本一の仲良しカップルとして YouTube 動画を上げていて、今後はどうするんだろうって疑問に思いますけどね。今も仲がいいからそのまま YouTube チャンネルは続けていこうっていうのもよくわかりません。一回関係性をゼロにして一から YouTube を頑張っていこうということのようですが、それはそれで難しい気がしますけどね。お互いのモチベーションはどこにあるんだろう。今までのようにイチャイチャ仲良く運営していくということですか。恋人として破局したのにどうしてってなりませんかね。でもビジネスカップルとしてやるというのも違うっていう発言もありますが、今後やることはビジネスカップルと同じじゃないかって思うんですけどね。だって恋人じゃないけどそういった動画を上げていくということでしょう。よくわかりませんが、今後は友人として YouTube をやっていくということで、動画の内容も変わっていくのかもしれませんね。まとめ、人気カップル YouTuber のかけるさんとなつきさんの破局について紹介しました。正直言うと最近こういったカップル YouTuber が別れたっていうニュースが多いですが、それほど需要があるのだろうかって疑問に思います。お互いが幸せならそれでいいでしょうし、それを動画にしてあげることはないと思うんですけどね。でもそれで人気になるってことは、それだけ需要があるということでしょう。そして需要があるからこそカップル YouTuber として続けるっていうことなんだと思います。収益になるからこそ継続していこうということで、それが交際5年を超えた2人にとっての決断ということなのでしょう。嫌いじゃないっていうのであれば、結婚して YouTube を続けていくっていう選択もあったと思いますけどね。相手を思う気持ちよりもお金欲しさにビジネスとしての気持ちが勝ってしまったとか、そういう気持ちもあるのかもしれません。復縁についてもほのめかしていますけど、今後どうなるかは分かりませんよね。でも一度破局したら復縁は難しいと思いますし、今後の YouTube 次第って感じもありますよね。チャンネル登録してくれているファンを逃したくないっていうビジネス面の気持ちが強い気がします。これでファンが離れたらどうするのかな。それでも YouTube は続けていくのだろうか。 YouTube の人気がなくなったら復縁して結婚ってことでもないだろうし、お互い嫌いではなくて浮気もしていないっていうことだけど、気持ちは冷めている気がしますけどね。だけどビジネスとして YouTube は続けていくということでしょう。そういう考えだとこれからの継続は難しいと思いますけどね。すっぱりと別れて YouTube もやめた方がいいと個人的には思いますが、今後の投稿数そして視聴数にも注目していきたいと思います。最後までご覧いただきありがとうございました。